取りました。次はこの下はい取りましょうか。はい。動画慣れしてね。オルタネーターが取れました。オルタネーターを取れました。エンジンマウント取りました。こっちが勝負ですか？エンジンマウントがもう一個取れました。疲れすぎた。駅間に取れました。バスケットちぎれまくっとる。えらいことしとるんで。これやば。なんかこれ使う。使わないよもうそれ。なんかすごい折れそう。紙だよ紙。紙なの？ポケットは変えます。なんか取れた。対応。追いかけばいい。ジャケット取れたって言ってください。なんか取れたって書かれて。
サーでしょ。コンコンプレッサーでしょ。プレッサー的取れました。おお、何これ。なんだっけ。デスビが取れました。正式名称はディストリビューション。さすがやデストリビューターです。フラグ取りました。あ、こうやってやらないか。そうそうそうください。オイルマンタンタヌー。もう疲れてね、やる気がないんですよこれ。そっちじゃない、そっちじゃない。タガネギいらない。プラスチックのプラスチックの鉄で叩いちゃダメ。ゴミです。ゴミ。もう嫌になってきます。この人が嫌になってきます。バシャーっていくぜ、バシャー。水出てくる。下受けといた方がいいやつ。来た来た来た。ないと思ってもしょうがないのです。中に内部にいっぱい。今日はここまで。ディストリビューション。